今度こそ月光騎士貴様をこの我が輩が倒してやる。覚悟しやがり。キロキロキロキラえ月光騎士。キロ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 。動けまい。貴様の体に麻痺毒を塗ってやったわい。だが貴様は侮れ。念には念を。キラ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 。キロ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 。これで動きが完全に取れまい。その体液はただの体液ではないし、それに体を拘束するにはちょうどいい。そして貴様のエネルギーでもあるビーストエナジーを吸収することも可能。さあこれで何もできまい。キロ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 。そしてこの粘液は成長し、貴様を飲み込む。キラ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 。今度こそ我が輩の勝利だ。